は刺身包丁持ってくの忘れたから、これで前に下ろします。まあこんな感じね。ここにおらへんでどうやわ。ほら来た。ボコーっと来たねこいつは。お、きれいや。はい、ありがとう。はい、今ライズしとったのに、ほらピョーンとライズしとった。その前にもライズしとったやん。あ、元気なやつおるな思て。ああ、元気なやつやなお前は。おい、ああ、こんなケツでこんなとこでお、来た。おっしゃ。おっと、いい感じで来たね。お、よっしゃ。散々誘ってやな。おるな。おう、もうちっちゃいわ。はい、大きな時よ。おお、いい感じや。飛びついたね、下から。よっしゃ。よし、24センチか。じゃあ持ってへん。おっと、1.4
こ向いてから来よったんやな。映ってたな今な。ずっと水中の動作が映ってましたよ君の。17センチやな。18センチか。結構残っとるがな。でずっと切りにしたやつをかば焼き賞味期限切れてますけど、まあええやろ。1年ぐらいちょうど1年や。これをかば焼きにするのにこれ入れて、かば焼きのタレに漬け込みます。骨は素揚げにします。しっかり締めといて、でかば焼き用とムニエル用も買いました。はい、これを入れ込んでおく。ちっちゃいね。魚の骨せんべい。でもこっちは良かったぐらいやけど、2からかば焼きと、おーうまそうやんけー。あっつおー、ええ匂いしてる。うまいうまい。うまい。やっぱ焼き芋やで、焚き火と焼き芋。川の水を焚き火で沸かして、熱い。これ入れたら保温状態。これウイスキーを入れて、ビールもなくなったし、で焼き芋を食べると。うまっ。焼き芋とおいしい。気づいとらへんのか。お、気づいたか。おーい、逃げでええやんけ。よう声取るなあいつ。